がケイパーソールで、パパが座ってたとこです。ここに35年前に父が座ってたんだな、同じ景色を見てたんだなと思って、それで一緒に写真撮ったりして、風景が35年変わらないんですよ。毎年植物はある程度伸びて毎年枯れてるわけですね。だから同じ花が同じ高さまで伸びてきて、それでその1年のあれは消えてるわけです。だから35年これを繰り返してるから風景全然変わらないです。あとは石ですので、もうそれがすごい感動的でしたね。時間がなくなりますね。氷河の先端まで行ったんですね。そこで拾ったので、向こうは全部その雪の真っ白な風景なんですよ。で、その上にいて雲がこう来ると、なんか地平線のとこだけブルーにこう残ってるのが、ふーっとあの雲が下がってくると霧かしかもしれませんけど、これ真っ白になっちゃうんです、完全に。なんかそういう風景とか、もう本当に時間がなくなるというか、あもう永遠にそこにいられるなっていう、そういうなんか体験をしました。やっぱり時間がなかったんでしょうね。人生も短かったし、それよりもともかくいろんな激動の時代だったですよね。戦争の前と戦争中と、あととアメリカ行ったら、日本で20年かかった研究が、同じことがアメリカで氷の研究で2年でできた。そのぐらい違うって、もうだからもう研究三昧で、もうアメリカ大好きだったんですよ。でも日本に帰ってきたら、アメリカの軍資金の研究費をもらったっていうんで糾弾されて、低温研究所に入れなかったし、自分も作った。それで本人は夏休みはアメリカ行って、グリーンランド行って、そうすれば冷夏の低温室はそこら中にありますから、そこで研究してたから運ですね。そういう北大で研究できてたらグリーンランド行ってないかもしれない。Sun is also very beautiful.The cloud is almost disappearing now. なにしろ変化っていうか、ものが変わっていく、そういうプロセスみたいなものに興味があるんです。だから一番興味があるのは生と死の間なんですね。それがコトンと終わるんじゃなくて、サイクルで続いてるんじゃないか。それで生きるプロセスと死ぬプロセスがつながってる雲、霧もそうですけど、霧は地上にあれば霧と呼んで、空に地上にくっついてなければ雲という科学では呼んでるんで、同じものなんですけども、あの中で水蒸気が凝結しながら
同じくその凝結するときに出す熱で鮮熱みたいなものが出て、それで霧粒を蒸発させてるわけです、うん、蒸発すると今度またそれを含んでる空気が温度が下がって凝結するっていう、そういう両方の生と死のプロセスが一緒に起こってるものなんですね。それであの形が変化が出てきてるんです。それで雲をやり始めたんです。雲を随分描いてました。私たちもアルバム一つずつ残してくれてるんですけど、みんなやっぱりこういう感じの。北大に会った時のまんまなんですね。ちょっと今テストしてこれでダメかもしれないので、1回だけこれはもう一つだけでも、もうアートは全く眼中にないです。どうやったらこの自然の美しい姿を見れるようにするかって、しかも好きな時に見れるっていうのはアートの特徴なんで、自然だったらいつまでも待ってなくちゃいけないけど、アートだとアーティフィシャルですからコントロールできるんですね。何しろ相手を生かして、相手の持ってる何かをこう見る側に喚起するようなものを見えるように、だからメディアですよね、メディア、うん、自分のやりたいことをメディアを通して表現するんじゃなくて、私表現するって言葉嫌いで全然使わないんですよ。自分のものをこう外に出していくんじゃなくて、相手の美しさをそこで伝えられるような形にどうやったらできるかって、自然の美しさを、それが実験してると時々あるんですよ、発見が。時々じゃなくて毎回何か新しいものを発見するんですよね。それの積み重ねで今ある、なんか実験するとなんか見るところが少し決まってきたっていう、そんな感じですね。この映像いかがでした？良かったです。でも10分しか見れないでしょ、やっぱり。あ、そう。うん。すごく混んでした、混んでたとか決まった割には。そう。でも割と自然に入れて、あそこ。あ、そうですか。この映像どうだった？面白かった。どんなとこ面白かった？目が上がってた。あ、そう。みたいだった。っていうか、アートの体制には組み込まれたくないという、アートでアートの領域を広げるという方に興味があるんで、アートのシステムの一部には絶対なりたくない。アートが凝り固まって権威主義になっていくのをどうやって風穴を開けるかっていう方が目的で、だからアートが対象であることはあるんですけども、いや、まずはこの特徴的な建物をどうしたら活かせるかっていうのはどっかにあったんですけど、レンズピアノのクラシックだけどすごい革新的なこのビルの中での霧を作らせてくださるっていうんで、これを活かすにはっていうのはいつもずっとあったんです。できるかどうかっていうのはまた次の問題で、
科学者にもその人間的な感情が流れてるのが伝わるような考え方でこれをオーガナイズしてくださったのがとても良かったんです。それがまあ、宇吉郎が言うほとんど自然にも心があってそれの、オマージュみたいな、で自然にこちらが親愛の情を持たなければ相手も心を開いてくれないっていう、そういうなんか自然との自然科学者としてのな心みたいなものを最初から踏まえて展覧会を計画してくれたのがとても良かったと思うんです。